ちびっこチョンダラーは
知人衆ジュニアの皆さん、次方を務めましたのは浦添市役所三線愛好会の皆さんでした。盛大な拍手をお願いいたします。時は留守時代、一国一城の主を狙う豪族が地方に発生し、時代はまさに戦乱の時代に突入した。
て戦乱の時代は収束し、浦添グスクの宮廷では中山王の誕生を祝い、うなの宴が始まる。